自信のなさ露呈したプーチン大統領、核恫喝への最善な対応策、西側諸国がウクライナに迅速かつ大量に優れた武器供与。ロシアのウラジーミル・プーチン大統領は9月21日の演説で核兵器の使用をほのめかし、これははったりではないと恫喝した。国連安全保障理事会の常任理事国であるロシアの指導者が核の脅しを使うとは唖然とするばかりだ。プーチン氏はしばしば核兵器について言及してきたが、それは自信のなさを露呈している。彼はロシアが大量の核兵器を保有する大国であることを誇示したいのだ。核兵器を除くとロシアが大国でないことは今回の戦争で明らかになった。彼は核の恫喝によって2つの目的を達成しようとしている。つまりウクライナ軍の反攻作戦を止めさせることと、西側諸国のウクライナへの武器提供をやめさせることだ。それでは西側諸国の指導者はプーチン氏の核恫喝にいかに対処すべきか。結論は核の脅しに屈することなく、断固としてウォロディミル・ゼレンスキー大統領を率いるウクライナが希望する兵器を迅速かつ大量に提供することである。プーチン氏の脅しに屈することは、彼がウクライナ侵攻で勝利することを意味する。そして核の脅しに一度屈したら、彼は何度でも西側諸国を核で脅すだろう。確かにプーチン氏が核を使用する可能性は否定できない。しかし以下のような理由で核戦争を望んではいないと私は思う。 1. ウクライナで核兵器を使用するとしても、軍事的に決定的影響を与えるためには数発の使用では足りない。数十発から数百発が必要であることは常識と言える。そこまでの核兵器を使用するハードルは高い。 2. 米国防総省はロシアの核体制を常時監視しているが、核体制に変化はないと繰り返し表明している。 3. プーチン氏はフィンランドとスウェーデンが NATO 北大西洋条約機構に加盟すれば軍事的な結果をもたらすと脅迫したが、はったりだった。彼はロシア本土への攻撃は破滅的な結果を招くと脅した。だがウクライナ軍はクリミアとロシア本土のベルゴロド市を攻撃したが、ロシア側は大量破壊兵器を使っていない。 4. ロシアの核使用は第三次世界大戦を引き起こす可能性がある。最悪のケースでは戦略核兵器の打ち合いになり、人類滅亡の危険性さえある。プーチン氏は核戦争を望んではいないと思うが、最悪のケースへの備えは当然であり、ウクライナはその備えを開始している。再度強調するが、ロシアの核恫喝に対する最善の対応策は、ウクライナ軍の持続的な反攻作戦を可能にするために、アメリカ軍の高機動ロケット砲システムハイマースや射程300キロの米軍の地対地ミサイルエイタクムス、米軍の主力戦車 M1 エイブラムス、ドイツ軍の主力戦車レオパルトなど優れた西側の装備を迅速かつ多量に供与することだ。渡辺義和、元陸上自衛隊東部方面総監、元富士通システム統合研究所安全保障研究所長、元ハーバード大学アジアセンターシニアフェロー、1955年愛媛県生まれ、78年東京大学卒業後陸上自衛隊に入隊、その後外務省安全保障課出向、ドイツ連邦軍指揮幕僚大学留学、第28普通科連隊長函館、防衛研究所副所長、陸上幕僚幹部装備部長、第2師団長陸上幕僚副長を経て2011年に東部方面総監、13年退職。著書教書に「日本はすでに戦時下にある」、ワニブックス、ロシア・ウクライナ戦争と日本の防衛など多数。
プーチン氏穀物輸出合意の停止を演説で表明、破棄ではないと。ロシアのウラジーミル・プーチン大統領は10月31日夜、ウクライナで滞留する穀物などを輸出するための国際的合意について破棄ではないが参加を停止すると述べた。国会イニシアチブと呼ばれる食料輸出の合意は今年7月に国連やトルコなどが仲介、ロシア政府は10月30日に合意停止を表明していた。プーチン大統領はテレビ演説で、クリミア半島でロシアの黒海艦隊がウクライナの大規模なドローン攻撃にあったと主張し、これを理由に合意参加を停止すると述べた。ウクライナは民間船舶の安全を保障しなくてはならないとプーチン氏は述べた。ロシア政府は10月30日にウクライナが食料輸出用に黒海に設けられた人道回廊を利用してロシアの艦隊を攻撃したと主張し、合意停止を表明していた。国連はその夜に人道回廊を航行中の船舶はなかったとしている。またウクライナ政府は攻撃の実施を認めず、ロシアは輸出合意破棄の口実を探していただけだと批判した。ウクライナのウォロディミル・ゼレンスキー大統領は、ウクライナは合意の取り決めを履行するとして、ロシアが世界を飢餓で脅していると非難した。ロシアはこれを否定している。ウクライナのインフラ担当省によると、ロシア政府による合意停止表明をよそに、31日には穀類を含む食料35万4千トン積んだ輸送船12隻が黒海沿いの港から出港したという。これは国会イニシアチブによる食物輸出が始まって以来の記録的な量だと同省報道官はロイター通信に話した。12隻のうち穀物4万トンを運ぶ1隻は大飢饉が起こる現実的な可能性があるアフリカ東部エチオピアを目指していると報道官は述べた。他方、ロシア政府のドミトリー・ペスコフ報道官は31日、この海域の運輸の安全を保障するのはこの条件では不可能だとロシアは言っている。その状況でこのような合意はとても維持できないし、はるかに危険で保障されない、これまでとは性質の異なるものになると記者団に述べた。これについてアメリカはロシア政府が食べ物を武器にしていると批判している。欧州連合 EU の外相にあたるジョセップ・ボレル外交安全保障上級代表は、穀類と肥料の輸出が危うくなれば世界の食料危機が悪化するとしてロシアに再考を求めた。ロシアで秋の徴兵開始、新兵は戦地に送らない宣言も、アメリカ戦争研究所はウクライナ派兵の可能性が高いと指摘。ウクライナへの侵攻を続けるロシアで1日から秋の徴兵が始まる。国防省は新兵は戦地に送らないとしているものの、アメリカの専門家はウクライナ派兵の可能性が高いと指摘している。ロシアでは毎年春と秋に徴兵を実施しており、今回は18歳から27歳の男性12万人が対象となる。部分的動員の影響を受けて例年より1ヶ月遅い徴兵となっている。ロシア国防省は31日、徴兵された兵士はウクライナでの特別軍事作戦に関与することはないため安心してほしいと呼びかけた。ただアメリカのシンクタンク戦争研究所は、新兵らがウクライナに派兵される可能性が高いと指摘している。ロシアの法律では4ヶ月未満の訓練で国外での戦闘に参加させることが禁じられている。しかしロシアが一方的に併合を宣言したウクライナ4州の地域はロシア国内とみなされることや、戒厳令を宣言していることから、こうした法律の制限が適用されない可能性があると指摘している。一方、部分的動員をめぐってはショイグ国防相が28日プーチン大統領に30万人の動員が完了したと報告した。人権派弁護士らはプーチン氏が動員完了を明記した大統領令に署名しない限り、
追加の動員が行われる可能性があると指摘している。